こんにちは、ひまりだぜ。本日はおせっしゅ様にご協力いただき、完成したお家を撮影させてもらったぜ。題して、スリット階段でおしゃれに、広い空間を演出したお家。スリット階段とは、凹み板がなく、骨組みが丸見えになっている階段なんだぜ。階段は間取りを作る上で、1、2を争うぐらい大事な部分なんだぜ。階段は間取りに与える影響が、大きく、間取りができてから変更するのが、難しい部分なんだぜ。最初にどんな階段を目指すのかを、決めておくのが大事なんだな。見た目と形状をスッキリさせることが、ポイントだぜ。それでは玄関からルームツアー、スタート。玄関の壁面にはリクシルの、エコカラット、ペトラスクエアをアクセントに、採用。ナチュラルな壁面の凹凸があり、照明によるライティングで、陰影が美しい壁面だぜ。湿度が高い時は湿気を、吸収し、乾燥している時は湿気を、放出してくれるエコカラット。自然と心地いい玄関を、エコカラットが演出してるぜ。玄関にはシューズインクロークと、収納スペースも、釣り道具やゴルフバッグもおしゃれに、収納可能だぜ。LDK は 29.44 兆。29.44 兆、めちゃくちゃ広いぜ。その広さをさらに演出しているのが、はじめにお伝えしたスリット階段だぜ。壁を削りスリット階段にすることで、空間が広がり、抜け感を出すことができるんだぜ。階段はカツデンアーキテックの、フォルテ。このお家は、直線階段×スケルトン仕様×スチール製で、形が綺麗に出て、階段をおしゃれにスッキリ見せているぜ。スリット階段は空間を圧迫しないため、おしゃれに広い空間を演出しているな。リビングから見えるお庭。おせっしゅ様のワンちゃんが走り回っても、十分な広さだぜ。洗面化粧台は愛花工場の、造作カウンター。横幅が1メートル20センチもあり、広々と使える洗面化粧台だぜ。脱衣所スペースも広く、白を基調とした明るい空間になってるぜ。今回は各スペースが広い、スリット階段のお家をおせっしゅ様に、協力いただき作成させてもらったぜ。また、スリット階段でよくある質問が、重さには耐えられるかという質問だぜ。ガツデンアーキテックの手すりは、水平強度、遠曲強度ともに荷重120キロにおいても手すりの、破壊は、ないようになっているんだぜ。単純計算120キロの、人が、持たれても大丈夫なんだな。今回は階段に注力して、ルームツアーを、させてもらったぜ。今回のポイントは、階段のイメージは、初めからしておく。最初にどんな階段を目指すのかを決めておくのが大事だぜ。参考になったら高評価とチャンネル登録よろしくな。今日のルームツアーはここまで。見てくれてありがとう。おまけ、テレビボードも洗面化粧台も地面から浮いている作りに、これで掃除もしやすくなっているぜ。